とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、シーズン8、始まりましたね。シーズン8も、ショートカットがあります。ショートカットの場所、確認していきましょう。では、そんな長いところではないので、1階から、ノンストップでやっていきましょう。まず、1階ですね。1階は、クリーパーが4体出てきます。こいつらをうまいこと処理していけば、特に問題なくクリアできると思いますよ。クリーパー処理が重要です、ここは。よっしゃ。で、TNT がね、今回やたら出ると思うんだけど、まあ、使っていっても使わなくても OK です。うん。矢も今、拾わなかったんだけども、4階でね、矢は十分拾えるので、うん、そんな必要ではないかと思います。で、1階の報酬、地雷を持っていくと、結構安全に行くことができます。まずは、この、ロイヤルガード。こいつらがいると、ちょっとめんどくさくなるんで、こいつらって一人だけどね。あいつがいるとちょっとめんどくさいので、あいつを先に倒すように立ち回るといいです。矢を使って、あとは地雷とか、そういうので、うまいこと倒してみてください。はい。終わり。まあ、2階がちょっと難しいんだけども、地雷を持っていくと、意外と簡単にいけると思うので、やってみてください。はい。で、2階の報酬でパワーシェーカーですね。これ持っていってください。4階のクリーパー処理が意外と楽に進んで、いい感じです。よっしゃ。はい、地雷踏んで、あ、踏まないのね。うまいこと踏むとね、あそこ3体いっぺんに倒せるんですけども、まあ、いかないこともありますよ。よし。よっしゃ。あとお前だけだ。3回クリアです。で、次4回。報酬はいりません。ここはね、若干難しいです。若干。なので、ちょっと注意していってください。クリーパーがね、結構多めに。あー思いっきりミスった。クリーパーが結構出てくるので、あいつらを、うまいこと処理できれば、いい感じになると思います。で、上にね、箱があって、パンとか入ってるので、これを食べていってください。矢も入ってます。よっしゃ。まあ、とにかく、クリーパーに注意してください。クリーパーさえ注意してれば、あとは何とでもなると思いますので、クリーパーだけ、要注意。すぐにね、処理してくださいね。ああ、おお、当たってないよね。はい。クリーパーさえ倒してしまえば、あとは、そんなに火力のない雑魚ばっかりなので、簡単に処理していきましょう。で、4回クリア。次、5回です。いきましょう。ここでね、おすすめは、幽霊マントです。なぜ幽霊マントかっていうと、移動が速くなるからだね。パワーシェイカーはもう使いません。置いておいてください。で、ここ、5階からショートカットをすることができます。場所は、ここだね。ここで、ちょっとちょんちょんってやって、少し前に進みながら、あ、ギリギリのところまで行ってください。この、ちょんちょんってやってね。まあ、そんなギリギリまで行かなくても大丈夫だと思うんだけど、ある程度前まで行って、こっから、ローリングです。そうするとこっちに進むことができます。心をこう進んでいきまして、多分ね、こっからね、上に行くとダメかもしんない。俺はいつもこっちから行ってるので、うん、まあ、もしかしたら上に行っても大丈夫かもしれないね。はい、これでショートカット完了です。
あとは敵は出てきませんので30回まで進んでいきましょう。30回到着しました。到着しましたらいつも通りタワーを出て入り直してきます。ちょっと今回はゴーレム召喚ビルドで来てみたんだけども、あんまり良くないかもしんない。うん、まあまあ行きましょうか。ボスは2体です。おーい、オッケー。まあ、特に問題なく倒せるね。このね、炎のボスの方があれなんだよね、シールドがあるからどういう風に倒そうかなって今ちょっとね悩んでるとこなんだよね。シールドがあって最初ちょっとダメージが入りにくいので、ちょっと考えるとこですね。はい、まあ、とりあえず今回は5階だね。5階にショートカットがありますので、それを使って高速周回やっていきましょう。クリアした時にダンスをすることがなくなったので、以前よりも早く周回ができるようになってると思います。うん、今回も結構チャンスなので回っていきましょうね。では報酬とりあえず見てみましょう。撮影の時はあんまり出ないんだけどね。報酬も一気にボンと出るようになりました。ダメだ、もう見て一発でわかる。あ、でも全部黄金の3がついてる。うん、いい流れなのかもしれないね。全部黄金3、素晴らしい。ただ使えるやつがないっていうだけだね。うん、まあ、とりあえずこれを持っていこう。はい、それでは戻ってきましたね。あ、そしてコメントありがとうございます。チェストありますよね。このチェストの中何個入るのかちょっとわかんなかったんですけども、このチェスト300個入れることができるみたいです。まあ、今まで手元にね300個あって、あとは捨てるしかなかったんで、だいぶ良くなったね。うん、あそこに300個収納できるっていうのはすごく良くなりました。で、アドベンチャーハブです。今、11までクリアしてますね。あ、もう12まで行きそうかな。で、今回のウィークリーチャレンジ、ちょっと珍しいやつがあるよね。シールドトーテムでブロックするとか、魅了したモブでモブを倒すとか、なかなか難しいやつがありますけども、まあ、それも楽しんでいきましょう。はい、ということで今日はショートカットやってみました。今回もできますので周回やりまくっていきましょう。ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。